来年の鉄壁は、それぞれの日を崩れねえよ。歩み始めたのさ、その先にある、ありがとうございました。交差点でまた会えた、ありがとうございました。その時やっぱもっとみんなとやりたかったな。長い長い話を、どうしてそんなに部活ばっかやるのか、ちょっとだけ分かった気がする。本気も必死も一生懸命もかっこ悪くない。これからの長い旅に、思い出という贈り物、夢を握りしめ、俺はお前がちゃんと悔しそうなことに、なんか安心してる。五色、それじゃまたね、はい、僕らまた頼むぞ。それぞれの道をさ、歩み始めたのさ、その先にある、はい、交差点で、落ちた強豪飛べないカラス。その時は二人で長い長い話を、夜が明けるまで語り合いしたいね。今はグッバイ。覚えてるあの日のアイスの味、茜色の二人の帰り道、何がそんなにおかしかったのかな。あんたたちも常に本気で遊ぶってスタイル、笑ったんじゃないかな。結構好きよ。忘れた日には二人で全国制圧、それを見てまた腹を抱えて一生分の借りができたよ。また会った時にでも返すとするよ。ナイスですね。200ならいちいち体勢崩さず取るだろう。はい、ない空を背負うすそよ風を、もう一回、いつの間に流れる涙を、もう一回やらせてくれよ。俺たちもやったよ。私たちもやってたよ。バレーボール、僕らまたそれぞれの道をさ、歩み始めたのさ。お前は俺の自慢の相棒で超すげえセッターだ。この先チームが変わってもそれは変わんねえ。長い長い話を、夜が明けるまで語り明かしたいね。今はグッバイ。僕らまた、どうや、それぞれの俺の仲間すごいよ。もっと言いたかった。その先にある交差点でまた会えたら、その時は二人で長い長い話を、言ってください。孫の代まで自慢できる後輩になりますから。語り明かしたいね。なんだお前ら、ちくしょうこの野郎。